こんにちは。遠藤機械工業株式会社でございます。日本のものづくりと共に歩み続けて65年。変わりゆく工作機械の常に先端を走りゆくために、日々勉強の毎日ですが、一番に大切なものは何よりお客様の声だと思っております。これからも遠藤機械工業は皆様と共に成長してまいりたいと思っております。よろしくお願いいたします。